20年かけて部長になるってもうなんか人生終わってしまう。西本の死にマネまあ3000万ぐらいだと思うよ。まあそしたら今の為替で言ったら2倍以上差がある。この友達、今 BCG のプリンシパルだけど、普通に 500K 超えてるから。キャリアのシーリングがまあ9ヶ月ながらちょっと見えてしまったっていうところが一つあって、ストラテジーやってる人の立ち位置ってどこみたいな話があって、上級国民、下級社員みたいな。最先端半導体作れる会社って世界に3社しかないんで、しかも US には1社しかないんで、今日もですね、私の友達のベイン時代の同期、スタンフォードの PhD を卒業した後、ベイン東京に、入社をして、サンフランシスコのオフィストランスファーしてシニアマネージャーまでやった後に、シリコンバレーのテック企業、パラアルトネットワークスから、また今、インテルのシニアディレクターをやってる、ベインに来てもらって、ベインの、東京とサンフランシスコオフィスの違いとか、実際の AI の最前線で働いてるウェイにこの AI の、世界でどんなことが起きているのか、そのキャリアプログレッションについて、いろいろ聞いていきたいと思います。じゃあ早速だけど、ウェイウェイ、スタンフォードの、ケミストリーの PhD を取ったわけじゃん、その学歴だけでさ、大体の日本人はどないやねんってなると思うんだけど、そこからベインに行こうって思ったのは、なんでベインに行こうと思ったの？化学のドクター出る人って、本当にアカデミアに残って大学教授になる人っていうのが多分本当1割弱ぐらいしかいなくって、で、ほとんどの人は、化学関連のいわゆるインダストリーに行くんですけど、それこそ製薬とか、石油とか、ファインケミカルとか、ごく稀にですね、僕みたいな、ちょっとなんか違う道を選んだりする人もいたりします。で、ドクターポスドクから MBB に合格する人って、年に10人いるかいないかぐらいなのね。だから確率で言うと、だいたい3%ぐらいしかない。で、自分がコンサルないしはベインを結局選んだっていうのは、本当に建前と本音があるわけですけど、日本人らしく言うと。建前、どっちも本当なんですね。建前から言うと、これも本当にコンサルの面接で自分で説明する建前になるんですけど、一つは研究ってすごい問題解決能力とか、その問題を解決して、実行していくっていう能力が培われるので、それを実際にクライアントワークとかでやってみたいな、実世界でやってみたいっていうのがあって、やっぱり基礎研究っていうのはなんか今後100年とか200年先、実際使われるかどうかもうわからないような問題を解決したりすることが多いので、もうちょっと、地に足のついたような仕事がしてみたいなっていうのは、結構真摯にある一つの理由だったと思います。さっきの答えは、もう全世界にいる大学院生、PhD 生、コンサル志望の人からぜひ聞いてほしい。このまま言えば絶対合格すると思う。間違いないですね。確かに。モデルアンサーですね。確かに。間違いない。うん、面接で言わなかった本音は？面接で言わなかった、これも多分面接で言ってると思うんですけど、キャリアの幅と速度、ベロシティをすごい上げたいっていうのがあって、で、当時、募集があったアプライドマテリアルズっていう、半導体製造装置の、大手というか、もはや最大手に近い会社があって、そこでプロセスケミスト、プロセスエンジニアっていう、ポジションがあって、面接に行かせていただいたんですけど、担当した4人面接官全員が1997年入社。なので、当時でちょうど20年。全員20年目。で、全員、タイトルが一緒で全員ディレクターだったんですね。で、面接もうまくいって、その後、オファーみたいな話もあったんですけど、なんか後々すごい振り返ると、待てよと。20年でディレクターかと。20年かけて部長になるってもうなんか人生終わってしまう。本当に待てないわと思って。なんか、コンサルって基本的にね、10年でパートナーになれなかったらどこもなれないんで、よりスピード感があるキャリアがいいなっていうのが、すごい当時思った感想でしたね。PhD で、割とアカデミア、ズブズブのところから、すごいコーポレートな感じに、結構そのトランジションというかカルチャーショックもあったと思うんだけど、その辺のベイン生活、最初東京オフィス入ったと思うんだけど、それどうだった？いやー、最初、
そうね、まあ、初めての仕事だったから、まあ、学ぶことが本当にすごい多くて、最初は正直辛くて、最初なんならりょうちゃんと同じ、自動車のプロジェクトだったと思うけど、本当なんかずっと深夜遅くまでね、エクセルを勉強させられて、今思うとすごいいい勉強になったんだと思う、本当に思うんだけど、いや、まあ、でも、仕事ってこんな感じかっていうぐらいですかね。まあ別になんか長時間労働の、まあ研究からすればそんな大したことでもないし、なんかこれといって難しいことをやってるかって言われると、まあそんなこともないし、まあ給料もらえるならいいかなっていうぐらいの気持ちでした。うん。しばらくその東京オフィスいた後、サンフランシスコオフィスに移ったじゃん。そうね。あれ何年ぐらい東京行って、その後に行ったんだっけ？サンフランシスコに転勤した経緯は、もちろん自分で行きたかったのもあるんですけど、当時、嫁がNBA で渡米することになって、で、まあ、それを理由に、まあ、オフィストランスファーをさせていただいたっていうのが経緯ですね。なんかすごい横で見てて、なんか巧妙にオフィストランスファーのこのチェスムーブをやってたなっていうのをすごい覚えてて、その SF オフィスに行ったのがまあその3年経ってからだったじゃん。で、SF 移ってから、その東京オフィスとの違いで逆になんか同じベイン内だけどカルチャーショック受けた記憶とかエピソードとかってある？まあ個人的にあんまり、そうだね、より東京オフィスが好きで、サンフランシスコどうなんだろうって思う点が、やっぱりチームへの重視、特にやっぱりマネージャー、シニアマネージャー以上からすると、に求められるチームの雰囲気というか、チームヘルスへのこう重点っていうのが非常に荷重が重いです、サンフランシスコは。で、それが例えばどういうところで体現されてるかっていうと、まあ、まず日本と一緒で、まあ、ウィークリーでこうサーベイやるじゃない。で、スコアとかをこう見て、ある程度こうアクションを取ったりとか、もちろんするわけだけど、それが、本当に毎週各オフィスでこうランキングが発表されて、低いところは本当に上から幸せが来るので、やりにくいですっていうことを、まあ、だから、いや別にハッピーなケースでみんなハッピーならいいのよ。でも、やっぱりどうしても激務なケースっていうのは、ある程度あって、まあ、これも本当に言い方悪いかもしれないけど、東京の方がよりそれに対するこう理解度が高かったかなとは思う。で、もう一つは、すごいタクティカルなところだけど、毎日ね、ゲームするんですよ。まあ、朝のスタンドアップミーティングとかね、エンドオブデイでミーティングとかやるじゃないマネージャーとして。最初の5分10分必ずゲームします。でもそのアイスブレイキング的なやつってこと？そうだね。でも、やっぱりね、同じゲームばっかりやってもつまんないから、しかもね、もうベイニーだから非常にインテレクチャルなゲームするわけ。あの、僕が多分サンフランシスコに着任した当時一番各ケース指名流行ってたのが、当時ワードルっていうやつがあって、毎日あニューヨークタイムズが出してるやつを、あ。でね、もう本当にね、ハーバード、スタンフォード出てる AC 頭いいからもう一瞬で解いちゃったりするわけだよね。いや、もうなんか、あれだね、インテリの嫌な遊びだな、それ。That's so こ nerdy. れをね、朝晩やらされるんですけど、いや、なんですよ。なんかそれでチームがハッピーなら。でもなんか、これをやるより、もうちょっと早くね、会議を終わらせて帰りたくないかい君たちってちょっと思うことは全然あるけどね。やっぱケースの種類とかも全然違うの、そうなると。東京オフィス VS サンフランシスコだと。まず、一番大きく違うのは業界だね。で、業界で言うと、やっぱりテックが非常に多くて、僕がいた時は、このジェネラルプールの中の多分やっぱり半分以上はテクノロジーに関係するもので、特にベインサンフランシスコは多分業界の中で一番ソフトウェアの GoTo マーケットが非常に強い。個人的には SF とその東京オフィスのお互い3年ぐらいあったのかな。どっちが好きだったの？そうだね。極論結局多分、どっちか選べって言われたら SF を選ぶんだと思うんだけど、で、その理由は単純にやっぱりコンサルタントをみんなこう、自分が気にするところしないところって多分人それぞれ違うと思うんだけど、もう僕が一番気にしてるのって、ケースのタイプ、テックがやれるかどうかなので、もうそこでやっぱり SF を選ばざるを得ないですね。ただ東京もね、
すごい激務だけど、激務は激務なりになんかこう、夜中の、もう本当に夜中の12時ぐらいからね、なんか飲みに行って2時になってまたオフィスに戻って仕事の続きするみたいな、なんかそういうのも、まあ今思えば楽しかったなと思いますけどね。ですよちょっと、ね。給与的なとこでいくとさ、これも結構やっぱ東京と SF でだいぶ違うと思うんだけど、例えばなんかそのシニアマネージャーオブ東京 VS サンフランシスコって、どんぐらい違うの？もはやなんか SF のシニアマネージャーっていくらぐらいもらえるの？西日本のシニマネまあ、3000万ぐらいだと思うよ。まあそしたら今の為替で言ったら2倍以上差がある。ああ。そう。俺の友達、今 BCG のプリンシパルだけど、普通に 500K 超えてるから。ああ、そうか。じゃあまあそれと対応するぐらいってことはもうそんぐらいだよね。待って、500K だとでもさ、2倍じゃ効かなくない？ 2.5 2倍ぐらい倍以上、になるってこと。2ああ、倍以上になる。そんぐらいってことか。ああ。じゃあベイン、まあ、で、結局6年ぐらいいたのかな。で、その後そのテックの、そうだね。まあ、テックのプロジェクトいっぱいやった後に、まあ、ついにテックの世界に乗り出しましたと。で、しそうそう。かもそのパラアルトネットワークっていうまあ超大企業のストラテジーに行ったと思うんだけど、それでその次行ったパラアルトじゃん。で、その後今インテルに移ってると思うんだけど、パラアルト割と9ヶ月でこう、うん。辞めて今のとこ行ったじゃん。ようやくその念願のテック業界に行きましたと。で、しかもまあうん。業界最大手じゃん。だからそのそうだね。夢を叶えた先で何が起きてその9ヶ月っていう、こう、割と短めの期間で次の今のところに移ることになったの？これをね、本当に決して計画してやめようと思ったことはないです。その時はもうトリガーになったのは、やっぱたまたま、もともとベインの時の上司である、まあ、一人のパートナーがインテルに移って、で、一人こうリクルートしたくて、で、誰がいいかっていうので、推薦かなんかされて、うん。で、もう毎日電話かかってくるわけですよ。戻りました。お熱前来いよ、烈なラブみたいな。コールだね。うん。へお前来いよって言われても、でも、まだ9ヶ月9ヶ月しか働いてないんだけど、しかもなんか今プロジェクトの最中なんだけど、もうちょっと待ってくれへんとは言ったんですけど、まあ、結構やっぱり違うロールと、まあ、それなりのスコープ、あとはまあ、もちろんコンペンセーションもある程度、アップグレードがあったので、まあ、いいオポチュニティっていうのはちょっと否めないところがあったから、まあ、結局インテルに行ったわけですけど、その一方でやっぱりパルアルトネットワークの方も、問題といえば問題なところは、なんかいくつかあって、一番大きいのは、やっぱりキャリアのシーリングが、まあ、9ヶ月ながらちょっと見えてしまったっていうところが一つあって、あまり昇進している実績がない。人を昇進させている実績がやっぱどうしてもなかったっていうのがあったので、まあ、これから例えば2、3年頑張っても、1回は昇進できても、もうそこが頭打ちっていうのが、はっきりもう目に見えるので、で、今、インテルでは、なんかどういうストラテジー業務、どういうそのスコープでストラテジーやってんの？そもそもね、テックにあんまりストラテジーっていうストラテジーってないんだけど、うん。それどういうこと？ただまあ、パラレルネットワークもインテルも多分シリコンバレーにあるテック業界全般に言えることだと思うんだけど、うん。あんまりこの元コンサルタントがストラテジーっていうタイトルを持って入ってきても実際にやってる業務自体は戦略ではなくて、どっちかというとオペレーションとかインプレメンテーションに近い業務をやっていることが多いです。テックっていうのは、会社が動くメカニズム自体が、一般的な事業会社と違うところがあって、結構、部門によってパワーバランスが結構違うんですね。で、やっぱりテックうん。なので、一つはエンジニアがとにかく強い。それはそうだよなと。で、それをうん。体現してるのはやっぱ Google とかだね。で、もう一つは、プロダクトマネージャーが強い。でなんでかというと、まあ、次のグロースを牽引するプロダクトを考えてる人たちだから。であとはまあ、うん。エンジニアとセールスの、まあ、この、綱引きを、こう、うまいことバランスをとって、まあ、会社の戦略とかも考えてるのが、PM だから、まあ、プロダクトマネージャーが強い。まあ、アマゾンとかが、それを体現してると思うんだけど、うん。で、あとはまあ、セールスが強い会社っていうのもあって、
まあ、これも本当に単純に会社のカルチャーかもしれないけど、やっぱりサービスの会社でセールスが強いっていう会社が結構多くて、例えばはいサービスはいはい。のなんか、まあ、社長がね、もともとセールス畑から出てるから、うんあとはまあやっぱりね、会社のレベルに引っ張ってるのはもうどうしてもセールスになってくるからね、セールスが強いのわかるんだけど、ってなってくると、ストラテジーやってる人の立ち位置ってどこみたいな話があって、上級国民、下級社員みたいな、こう、話ですると、なんか、ストラテジーの人って比較的下級社員です。なんか、じゃあ、ストラテジーの人たちって、どういう形でストラテジーやってるかっていうと、まあ、さっき言った、まあ、それぞれの重要なビジネスファンクションをサポートする形で、なんかストラテジーとかをやったりとかしてます。例えばまあ、セールスに付属している Go to Market ストラテジーとか、まあ、あとはまあ、プロダクトに付随しているプロダクトストラテジーが、まあ、まさに、今自分がインテルでやってることに近いんだけれども、ただ、やっぱトニーがさっき言った通り、グローバルオフィスは非常に、コーポレートストラテジーって何っていう場合がやっぱり多くて、特にインテルは、前任に何人か、いわゆる CSO の人がいるんですけど、もうこれは別に他ファームの悪口を言いたいわけではないんですが、確かね、前任が元マッキンゼーの人で、前々任の CSO が元 BCG の人なんだけれど、どっちも何をしたかって言われると何したんだろうっていう感じで、なんか何の爪痕も残せずに、まあ自分で去っていったか辞めさせられたかっていう結果の方が多い気がします。やっぱり、インテルほど大きい会社になってくると、コーポレートにいてストラテジーって何やるんだろうって正直思いますもん。なんかシリコンバレーではすごい話題になってみんなすごい気にしてるけど、日本ではもうなんか気にするべきなのに全然気にしてないトピックとかなんかあると思いますか？最近、ホットなトピックだと、FDE って聞いたことあります？はい、もち FT。ろんもちろん。今度俺らそのエピソードやろうとしてる FD の。そうだね。モデルはできて、結構なんか、スマートになってきたけど、結局、エンタープライズっていうか、まあ、大きい会社のお客さんにインプレメンテーションできないと、何も先に進めないんで。まあでも、ね、実際別にシリコンバレーにいても、実際どういうユースケースで AI 使うのか、みたいなところで、苦悩してる会社は多いと思います。結局、AI のトラフィック見てもさ、ほとんど今ってコーディングにしか使われてないから、まあ、そんなこと言うとちょっと怒られる気もするけど、普通にアプリケーションもいっぱいあるんだけど、結局トークンベースで見るとね、コーディングがやっぱり一番多くて、で、それもわかるんだけど、でもそこで終わっちゃったら先ないから、その先を本当にどういうふうに見つけて、いかに早くインプレメントするかっていうのを、もう死に物狂いで探してる感じじゃないですかね。実際にリンクトインとか見てても、そういう求人めっちゃ多いもん。えもうすごい給料で雇ってる、本当に。FD の給料もすごいよね。普通になんうかみんなん。ミリオン単位で雇われてるもんね。死に物狂いで、アンソロピックとオープン AI に入りたい人って山のようにいるから、別にどんなポジションでもいいから IPO の前に入っておきたいですよね。まあ確かにスペース X のジャニターでもいい説はありますね。うん。確かにね、スペース X ミリオネアのジャニターというか、一般労働者いっぱい出てきたからね。それはそうなのかもしれない。ウェイウェイとしてはその流れの中に身を飛び込んでいきたいの？それともなんかそれを静観できるけど、まあ自分のポジションがあるシリコンバレーが好きなの？どっちも好きかな。どっちも好きだけど、僕結構なんか、インテルっていう会社のまあ戦略的意義みたいなのが、まあ昔からすごい好きで、うん。なんか、結局、AI にしろ、ゲーミングにしろ、クリプトにしろ、何にしろ、このテクノロジーの根本を作ってるのって、そのインフラで、そのインフラの中で走ってる一番根本的なのって、まあ、プロセッサーなので、CPU にしろ、うん。GPU にしろ。で、それをデザインできる会社は、まあ、世界中にいくらでもで、まあ、大きいところは結構やっぱアメリカにありがちですけど、まあ別に中国のプレイヤーもすごいピックアップしているし、その気になればね、デザインって別に
まあ、言っちゃ悪いですけど、誰にでもできると思うんですよ。でも、もう、この戦略的意義、半端ないと思います。だから、インテルは絶対にまた成功すると思います。まあ、それを、まあ、一番近場で見てて楽しいから、まあ、今、インテルに残っていると。まあ、ソロピック楽しそうだなって、こう、片手に見ながら、まあ、シリコンバレーの AI の最先端で、まあ、元コンサルのウェイウェイから見て、まあ、AI があるからコンサルいらない説あるじゃん。ウェイウェイからうん、いや、まあ、見た、僕はいると思いますけどね。そうウェイウェイから見た、そのアーギュメントに対する意見というか考え方、ちょっと教えて。単純にコンサルとしての価値の出し方が変わっていくだけだと思ってて、でも多分それって、長いコンサルの歴史の中でずっと少しずつ変わってきたので、まあ今後変わっていくだけだと思うんですけど、例えば、そうね、今まで価値を出せてて、でも AI に代替されやすいところでいけば、まあリサーチ系のはもうノーブレイナーなので、やっぱりペグとかは、あの、プロジェクト期間がちょっと短縮されたりとかっていう話はアメリカで聞いたりはします。だけど、まあ実際コーポレートに身を置いてて、めっちゃコンサルタントに助けてほしいなみたいなことってやっぱ日々あって、それはやっぱりその、ジェネラルプールのケースの中で、なんか、ストラテジーとか新しいアイデアとかプロセスとかインプルメントを、まあコンサルタント考えてくるんだけど、考えるだけじゃなくて、インプルメンテーションプランを作って、トップダウンでこう握って実行しますよっていうところまでやっぱ持ってってくれるじゃない。まあそこまでできなかったらもうコンサルで見ないと思うんだけど、でもやっぱりその、クライアントにエクセキュートさせるっていう、まあ、ヒューマンスキルっていうのか、デシジョンメイキングまで持っていくっていうところは、やっぱりコンサルが出せる大きな価値の一つで、かつ、それを限られた時間の中でやるっていうのは非常に価値あると思います。もう、コーポレートはね、本当に意思決定遅いんで、遅すぎるので、それをちょっと、やっぱコンサルの価値ってそういうところにあるんだなっていうのは、コーポレートに来て結構思ったところですね。じゃあ、コンサルはオワコンではないと。いやー、オワコンでは全然ないと思いますよ。考えてみてください。あのパートナーたちがここでオワコンになるわけないじゃない。あの人たちが終わると全然想像できない。ああ、なるほどね。ただで終わらないと。逆に今いいオポチュニティだと思いますけどね、コンサルに行く。転あ換期なんですよ、それは。業界の。いや、やっぱ業界の転換期なので、なんか、ある意味、今の新卒の子たちって変な話、AI ネイティブなわけじゃない。だから、まあ、新世代のこの新しい考え方とかツールの使い方を、もうぜひともコンサル業界に持ってっていただいて、新しいプラクティスをゼロから開拓してほしいですね。AI の影響がね、いろいろあって、まあ、最近の AI ニュース、コンサルに関連するニュースっていうのを我々、解説している動画もあるので、興味ある人はそちらも見てみてください。